9月18日日経先物トレード戦略 FOMC は無事に通過となりました。日米ともに強い上昇トレンドが継続しております。5日線は明確に上を向いています。ローソク足が横並びになって目先はレンジ傾向になってきました。下がるまではひたすらデートで買い対応、これでいいと思います。安値を拾う技術が必要です。高値を買ってもブレイクアウト失敗で負けてしまいます。もっと詳しく知りたい方は今朝の YouTube 動画で。